はい、皆さんこんばんは。ジャーナリストの岩上泰美です。本日はですね、注目のアメリカ大統領選投票日です。時差がありますから、この投開票の中身というのが分かってくるのは今日の夜遅い時間になってから、この今日これからの番組の途中でですね、生情報が入れられるかどうかちょっと分かりませんが、しかしこのアメリカ大統領選、日本にも大きな影響を与えます。日本のメディアもですね、各局とも、あるいは各種とも注目をしているわけですけれども、そこにはまあひどいなと言ってもいいくらい単調なバイアスがかかっている。これらの真実をですね、こういったバイアスを取り除いて、表も裏も今日は徹底的に解説していただきたい。解説していただくのは国際情勢解説者、田中栄さんです。田中さん、よろしくお願いします。田中さん、はい、お越しいただきましてありがとうございます。いえいえ。何度か IWJ でご登場いただいてるんですけど、はい、今までみんな歓迎艇配信だったんですね。はいはい。これまあ一つには田中さんが、まあ、自分はそのなんていうのかな、顔の名前を売ってね、とりわけ特に顔がね、世の中に広がってって、無限で広がっていくのは苦手だなと。僕喫茶店で記事を書くことが多いんで、うん、そこでやっぱり話しかけられるの、話しかけるのも嫌だしみたいな感じで、ちょっと一人にしといてくれみたいな感じで、うん、面割れしたくないみたいな。なるほどね。静止画像だったらいいけどみたいなところはありますよね。そういうことがね、もともと最初にインタビューをお願いした時にも、まあ、あったんだけど、でも出ますよと。でもそういうふうにあんまりこう顔が出ないようにしてっていうことをちょっと言われていて、あとここはね、田中さんの、まあ、いいところというか意外なところ、意外にこの意外なところなんですけどね、岩上さんもこう会員制の IWJ というビジネスやってると。自分も会員制ビジネスやってる、もう僕の方が先輩だと。でそういうふうにやってるとね、本当にこれを維持してやっていくのは難しいよってね、こういろいろアドバイスもらって、だから会員限定に配信した方がいいよ、そういう方がやっぱり会員が取れるからってね、実はそんな風なアドバイスもらったんですよ。でそういう意味も含めて会員特典として、田中栄インタビューは紹介からフロープにはしないという風に僕と田中さんの間で決めたんですね。でも今回は公共性に鑑み、まあね、はい、いや僕が考えてて、ね、田中さんは公共性感が見なくてもいいんじゃないかぐらいの公共の人じゃないし指摘発言みたいなということなんですけど、いや非常に注目度が高いので、多くの人にやっぱり知っていただきたいんですよ。そこで寄せばいいのに、商売のことは二の次で、とにかくフルオープンにして多くの人にと知ってもらいたい、公共メディアとしての役割を果たしたいという思いから、今回ちょっと田中さんご無理ってですね、初回フルオープンでご登場いただきます。初回フルオープンですけど、その後すぐこれは閉じて会員限定用にしますので、喫茶店で見かけても声をかけないようにしてくださいねみたいな何しろハイライト画像、今まで生画像動画だったんだけど、あれもやめてって言われてますから、ね、あ、まあ、あれを静止画にしてくれって言われてるぐらい。なので田中さんには話しかけないようにしてください、はい、よろしくお願いしますということで、でも快くこのフルオープンでね、出るということをご了解いただきましてありがとうございました。いい。でと同時にですね、皆さんに大変、お願いをしておきたいことがあります。まあ、これは前回のインタビューの画像とこれ記事なんですね、まあ、こんな形でこうご紹介してるんだけれども、会員になると全部読めます、全部見ることができます。そして会員はどこに行けばいいのって言ったら、ここにありますからね、会員登録ボタンというのを押してみてください。もう本当にこれが分からないから、どこにから行ったり分からないという人もいらっしゃいますので、ぜひお願いしたいと思います。と同時にですね、これ田中栄さんのニュース解説、これすっごく簡単なタイトルなんだけど、これが正式タイトルなんですよね。そうです、正式タイトル。いや、大昔はこっちの世界はどう動いてるかだったんだけど、世界はどう動いてるかだったんだ、うんうんうん、あ、とにかくこれ、ここに行けばいいんですね。はい、いや別にセキュアじゃなくてもいいですよね、うん、
田中ニュース .com で入れれば、はいはい、入りますよね、はいはい、そして、有料配信と登録情報、うん、で無料のっていうのはまあ一部だけ、そうこの何も赤いあのひし形のやつは有料、これが有料、うん、でこれは無料みたいな、無料で見せますよ、無料を読み進んでいって、うん、でもっと読みたいと思ったならば有料、まあ金払ってもいいかなみたいな感じ、ね、なるほど、ということでぜひとも登録して、ね、うん、とにかく2000本ぐらい記事が入ってるんで、すごい、まあ、それ全部読んでから金払ってもいいんじゃないみたいな感じはしますよねはいみたいな、ということでですね、ぜひ会員登録をしていただきたいなと思います。それから私どもの方からこれもねちょっと真剣なお願いです。会員登録をぜひお願いしますと言いましたが、じゃん、 IWJ にですね、緊急のご寄付カンパのお願いです。これはまた会員さん、サポーターさんの方には詳しくきちんとメールでご返事したり、あるいはご連絡しようと思ったんですけど、去年も共演やりましたし、田中さんもご登場いただいたんですが、非常に資金が厳しくてですね、今年は共演は見送ろうと。あ、そうなんですか。残念、極めて残念なことなんですけど、会員の方々からアンケートを取りましてね、でそういうお声も聞いて悩みました。本当に悩みました。で多くの人がやってほしいと、だけど潰れちゃ元も子もないから、とにかく存続してほしいと、 IWJ が続かなくなったら意味がないで、ここは一時的に大きなイベントは控えてもね、いいんじゃないかとかいうお声いただいたんですけど、大変寄付カンパが低迷してて、同時にその会員さんたちがですね、地方を疲弊してるんです、苦しいんですっていう声も寄せてくれ去ってるんですよ。でそんな苦しい時にお願いするのは大変心苦しいんですけど、僕はチームで動いています。だから、全国各地も網羅しています。そうした広がりが IWJ の特徴の一つであり、単なる岩上康美メディアであるということではない特色を持ってたんですけど、このままでやるとそうしてその広がりのあるメディアとしてですね、維持、それだけ人件費かかりますからね、取材活動費かかりますから維持できなくなっていく。そうすると人を切って、一番かかるの人件費ですから、人を切って、で正体を小さくして、ウェブ岩上の時代に戻すと。まあ田中さんとこうやってね、例えば話すような番組を続けるということは、これ自体はコストかからないのでできると思うんですけれども、でもリアルタイムの情報をね、取材しに行くっていうことがどんどん減ってしまうと、やっぱトーキングメディアになってしまうんですね。でネットメディア多くはトーキングメディアなんですよ。私トーキングメディアですよ。ライティングメディアですね。分析がされてるから、その分析に価値があるし、翻訳っていう価値もあるし、だからそこはもう他に比するものないね、田中さんのメディアとしての特性を持ってるし、そこはまた別の話ですけど、我々はジャーナリズムとして第一線まで行って撮ってくる、生ネタを撮ってくる、その上でこうした深く掘り下げて考えるのを有識者、僕の目から見た本当の本物の有識者です。安倍総理が選ぶ天皇陛下のこの生前退についての有識者会議という、もうとんでもない変更したですね、全く有識者ではない有識者会議、ああいう人たちじゃない本物の僕は知性をチョイスして、ご登場いただいていると。そこはプロデューサーエディターとして自負を持っているんですけれども、それはできるんですけれども、そういうねアクティブな動きができなくなっちゃうかもしれない、うん、なんとか皆さん、うちを支えてくださっている方、会員で6000人弱、1人1万とは言えない、5000円でもいい、出していただけたら、それだけでうちの経済的危機って救われるんですよ。なんとかなります。僕らも削減努力はしていきます。会員のためのサービス向上も努力してまいりますので、今月ね、なんと11月に入って人件費給与支払いの日が来るんだけど、その日にキャッシュがないんです。でキャッシュがないんで、もう手元資金がないんで、僕の個人的な貯金から出します。1000万貸してくれって会社から言われて、経理から言われて、僕の持っているなけなしのお金を出すというような形で、けどこれがこのままの低迷でいくとですね、来月もそうなる、再来月もそうなるになってしまって、そうなるともちろん
もう僕の個人預金はありませんから、その瞬間に倒産、会社で倒産になっちゃうんですね。なら、もちろん他からの借り入れとはしてないので、人員をドラスティックに切るみたいなことになるじゃないですか。すごい厳しい状態になります。どうかこの点、共演も今回取りやめるほど IWG きついで苦しいんだということをご理解いただいて、こちらの方まで、カンパのをしていただければと思います。これオープン、限定配信じゃないからオープンだから、会員でない方も見てると思いますけど、じゃあ会員になろうと思ってくださる方ありがたい、それからなんでそんなんだったらうちちょっとカンパするぞと思ってくださる方ありがたいです。でたくさんの人が、まあ、今経済的に疲弊しています。お金をお持ちの方はドカンとまとめてぜひ出していただければ、他の人のためにもというふうに思っていただければ、みんなで支えていただくメディアです。大変厚かましいお願いかもしれませんけれども、皆様に支えられている分だけ真実の情報をお伝えすることができる。権力にも、広告スポンサーにも当然電通にも媚びない、一切、そうしたことの横やり圧力には屈しない、そうした姿勢をこれまでも貫いてきましたし、これからも貫いてまいりたいと思います。ということで、まあ、ドア玉のね、ご紹介というかご挨拶少し長くなりましたけれども、ぜひよろしくお願いしたいと思います。さてということで、はい、いよいよ決戦を迎えるですね、大統領選挙、はい、いよいよなんですが、今日午前9時ごろから各社が速報をですね、もう打ち始めていると。明日の朝ですね、明日の昼ごろに見通しは今日言ってるんですけどね、見通しは言ってるんですけれども、明日ぐらいからっていうことなんですかね、はい、で両候補の選挙なんです。これまずちょっと教えてもらいたいんですが、この後にどういう流れかと、このメール問題と FBI の問題は、はい、この後ちょっと詳しくアパッパを出てきますけど、はい、要するにいろいろあったけど、直前になんとトランプ有利になったんですね、一瞬。ああ、なりました、メール問題ね。そしてここへ来て、突然また抜き返されて、まあね、ヒラリー有利にどうやらなったと。ああ、でもこれ 2% しか差がないから、だいたい誤差が 5% ぐらいあるんですか。ある。こういうものっていうのはだいたい 5% ぐらい。世論調査のは、うん、まあ、彼ら自身がそういうふうに言ってるし、だからこう、あれですね、あとはずっと問題になってるのは、いわゆるサンプリオーバーサンプリングと言われる問題があって、それはやっぱりその、まあ、アメリカ の, その全人口に占める割合としてやっぱり民主党の方がやや多いんですよ、うん、でも実際にそのサンプリングするときにややじゃなくてかなり多いっていう、うん、まあ、だから本当は僕具体的な数字知らないんですけど、まあ、普通だと 5% ぐらいまで民主党の人数が多いサンプリングだと、うん、まあ、納得できるっていうふうに共和党員が言っているっていうのを僕は読んだことあって、だけども実際のこういうものっていうのは多分朝日新聞使ってるのもそういうもんなんだが、向こうの ABC とかそういうもんだと思うんだけども、だ 9% とかそういうような変 9% 10%、うん、民主党が多いと。でいろいろセグメント分けされて、例えばラティーノとか、うん、黒人とかいろいろ分けるんだけども、うん、民主党が有利な世論調査が出る、出やすくなって、そう、それで民主党 が民主党支持者が多いセグメントってあるわけですよね、うん、その例えばラティーノとか、うん、黒人、はい、アフリカアメリカンは民主党員がスペイン系ですね、それはその民主党支持者が多いと。でそういうところを若干 1% ぐらい増やすだけでもうこれがピッと青がピッと、だからこんなものはすぐこう逆転しちゃうわけですよ。なるほど。それでもこれが今ちょっと大騒ぎになってて、うん、株価はね変わるわ、まあ、だいぶ乱れましたね、為替も大騒ぎになるわというのは、この直前にトランプが有利と見られたんだけれども、うんうんうん、それが再逆転、それは FBI がメール問題を再捜査を始めてやっていうんで、うんうん、メール問題というのはヒラリーのことですけどね、はいはい、この内容わからない方もいらっしゃると思うので、これまた田中さんに解説していただきますけど、うん、それが再捜査することで、これはトランプ有利だなと、だって大統領になった人間がなってすぐその後捜査されたあげく訴追されて、まあね、そうですね、有罪になって知ったらもう全部チャラですよね、うん、っていうことになっちゃうから、だったらっていうことになりかねない、うん、と思われてたら、なんかほんのわずか数日で、FBI 長官が9日間ですね、9日間、うん、だから9日間でトランプは随分、うん、挽回した、
したわけです、ね、しこれマスコミ報道、マスコミの世論調査でさえも挽回したっていうこと で、うんうんうん、だから世論調査にはかなりこの不正とまで言えなくても、まあ、もしかしたら歪曲はあるんですよね、うん、あるでかなりのバイアスが民主党側にかかってる、うん、これは常にかかってると言ってもいいんですか、それとも今回、今回は少なくともはらはだしあのクリントンで、新聞社 の大手100社の、うん、新聞社のうちの多くはそのクリントン支持を表明していると、トランプ支持と言ってるところが4社ぐらいあったの結局。